エグモント国立公園はニュージーランド北島の西海岸に位置する国立公園である。1900年に国立公園に指定された。ニュージーランドで2番目の国立公園である。タラナキ山の空撮エグモント国立公園は標高2518メートルのタラナキ山を主法に抱く。国立公園に最寄りの町であるニュープリマスからタラナキ山を眺めることができる。 世界遺産、トンガリロ国立公園とは異なり、タラナキさんは独立した火山である。タラナキさんが独立峰であるマオリの伝説も存在する。その伝説とは、かつてはトンガリロ国立公園の3つの火山と仲良く過ごしていたが、トンガリロの妻であるビハンガと呼ばれる、可愛らしい丘に恋愛し、トンガリロとの競争に負け、 島の中央部から西に追放されたという話である。科学的には、末世大学の研究によると、現在の位置にタラナキ山が誕生したのは、約13万年前のことであり。噴火の周期は不規則ではあるが、おおよそ340年に一度噴火するものと考えられている。13万年の歴史の中で、5回の大放落があったと考えられている。直近の噴火は、 1755年のものである。国立公園の名前の由来はジェームズ・クックの航海と大いに関係がある。1770年、クックはニュージーランドを探検した際に発見した山をエグモント山と名付けた。エグモントとは彼の航海を支持したジョン・パーシュバルにちなむ。タラナキ山の自然保護が公式に始まったのは1881年のことであり、その際には 頂上から9 6トルの斜面全域の森林が保全地域とされた。自然保護地域は徐々に拡張され、1900年にはトンガリロ国立公園に次いでニュージーランド2番目の国立公園に指定された。また、タラナキさんは映画ラストサムライのロケ地として使用されたことでも知られる。エグモンド国立公園の植生は度重なる 噴火の影響を受けているため、幅広いものとなっている。国立公園内の最も目立つ植物は、新葉樹、紅葉樹ではあるが、落葉紅葉樹であるブナバヤシは目立たない。ツルセイの植物であるメトロシデロス属であったり、新葉樹で、ニュージーランド固有種のリムの木が中心である。とはいえ、リムの木は、1500年代の田中キ山の噴火の影響で、再録では、 他の寒木にとって変わられている。タラナキ山の北陸にはアフカワカーと呼ばれる湿地帯が広がっている。標高920メートル前後のこの場所に湿地帯が形成されたのはストーニーガーの流れを噴火物がせき止めたことから形成された。酸性度であり気温も低いことからこの性質に適応した植物のみが生育している。スミレカの魔法ドル星は エグモント国立公園固有種である。400年前の噴火の際に、リムの木の林を駆逐した一角がある。その一角に生えているのが、カマヒである。エグモント国立公園の豊かな高雨と冷たい気候が、カマヒに適していたため、通称、ゴブリンの森と呼ばれるカマヒの森が展開することとなった。ショートジューココプ、ゴラクシースポストベクティス、エグモント国立公園では、 鳥類においては28種の固有種と15種の異入種を確認することができる。その中でも絶滅の危機に瀕しているのがノースアイランドブラウンキーウィ、ニュージーランドファーンバード、青山ガモである。国立公園内では複数のユニークな無脊椎動物の故郷であると同時にニュージーランド固有種の魚類も生息している。 魚類の中でも絶滅の危機に瀕しているのが3種類のココップである。動植物に限らず外獣として知られているのがポッサムである。例えばアフカワカワシ地帯に生息しているマホドル性の保護のためにニュージーランド環境保全省は1991年から92年にかけていった実地調査の結果を踏まえてポッサムの駆除を行い、その後も 監視活動を継続している。ポッサムは鳥類の卵も食べることから外獣の典型となっている。エドモント国立公園は移入種の侵入に対しては極めて脆弱であり、常に公園内には存在しない雑草の侵入が問題となっている。1990年代初頭にはワイルドジンジャーの繁モが問題となった。ニュージーランドはトレッキングが盛んな国であるが、 エグモント国立公園内には三つのトレッキングルートがある。一つが、タラナキ山頂へ向かうルートである。このトレッキングルートは、登頂5から6時間、下山3から4時間の片道 6.3km のルートであるが、熟練者向けのルートである。二つ目が、ポ東カ海サーキットと呼ばれるトレッキングルートで、全長 25km の重層ルートである。このトレッキングルートでは、 エグモント国立公園の噴火の歴史を知ることができ、また、アフカワ川湿地帯も通る。三つ目のストーニー川歩道は、全長600メートルのハイキングコースであり、丘との町内にあり、ここでは、魚釣りを楽しむことができる。トレッキング以外で、エグモント国立公園内で行われるアクティビティは、ピクニックや、ロッククライミング、スキーとなる。また、ヤギと豚の狩猟も行われている。 ありがとうございます。